皆さんこんにちは、サバです。ゆきちゃんです。いつもチャンネル登録本当にどうもありがとうございます。大変励みになっております。今回は毎週金曜日ゆきちゃんワンダフルダイエットにサバちゃんちょっとお邪魔してみました。前半部分はのど飴についてです。そして後半部分は諦めないことです。それでは早速参りましょう。ゆきちゃんもストレートに聞きます。ダイエットにこののど飴、やっぱほら体調みんな悪い時ってダイエット中舐めちゃうじゃないですか。例えばちょっと口が寂しい時も、やっぱりこう答えも言っちゃいますけど、このゼロカロリーとかはみんな安心してる部分があるんですよね。トータルに踏まえてどうぞお伝えください。はい、基本ですね、これはノンカロリーとかノンシュガーとかではないので、1袋で386キロカロリーあります。だし、思いっきり一番目に砂糖って書いてますよね。これはね、やばいです。もう血糖値がですね、ちょいちょい上がるんですよ。で、そっち上がるたんびに脂肪燃焼が止められるんですよ。つまりこうダイエットしてるこの流れを止めちゃうってことですか。そう他の食事とかでみんな気を使うんですけど、一生懸命頑張っている脂肪燃焼とかですね、そういったのも妨げになります。なのでのど飴は食べん方がいいと思います。だけどやっぱり我慢できない人って大半だと思うんですよね。そもそもこの我慢っていうね、頭にも浮かんだ時点でストレス始まってるのかなと思うんですよ。そうね、ちょっといやらしい質問なんだけど、カウンセリング私たちも言ってるんですけれどもね、やっぱりこう人の付き合いがあるじゃないですか。出されちゃう。言うね、食べてって、そういう時はどうやってかわしていけばよろしいんでしょう。いらん。いやそれではちょっと人間関係がどうすれば。そうなんですよね。あまり突き詰めるとね、本当に友達減りますよね、ダイエットって。飲み会誘われるために「いや今いいです」ってあっさり言うからね。なんていうこのお断り、例えばもらうのを拒否るっていうのは良くないことじゃないですか。そうですね。だからもらう時にはもらっといて、後でお昼の時に食べましょうねとかって言っても OK みたいですよ、会社とかでも。ちょっと一旦やっぱりせっかくいただいたものなんで、やっぱりありがとうって言って、ありがとうございます。でも今ちょっとバタついてるとか、今ちょっとまだ食欲満たされてるんで後でぜひいただけますねっていうちょっとこう一言があると、そっちの方がかっこいいからね。その場で食べるよりも健康を意識してるんだなだけどあるあるでもよくやってる沖縄カメ攻撃、どうしてもこの封を開けて、こう口に入れるのまでこう見届ける方々もいらっしゃるんですけど、これはゆきちゃんどうかわせばよろしいでございましょうか。合わないみんなね、悪気ないんですよね。だけど、確かにね、やっぱりなんていうのかな、私たちもこの活動してて思ったんですけどね、ダイエットをね公言してやる人もいれば、またそれをこうバネにしながら皆さんから意識されてるんだって気持ちでやる人もいれば、大半の方はねやっぱこっそりやっぱりゆっくり自分の世界観でやりたいんですよね。そういう中で例えばほら、今ダイエット中だからってこう言っちゃうとって思われちゃう。じゃあ本当痩せてんの？どこまで行ったのってこう。だからやっぱりこのお断りの仕方をね、今日はこのコーナーではもうちゃんとある程度のちょっとこう道筋を作って終わりたいんですけど。はい、ゆきちゃんお願いします。じゃあ分かりました。食べよう食べるんですね。今日は食べよう。なるほど。で明日は食べない、もしくはその人に会わない、これで OK そうなんですよね。毎日会うとちょっと辛いね。人それぞれなんですけどね、一番大事なのはやっぱり人間関係角を立てずに、そしてやっぱりなんていうのかな、ダイエットをなさってる方の大半は先ほども言ったようにもうやっぱりあえて公言するんじゃなく、こっそりでおやりになってる方が多いんでね、やっぱりこうダイエットをしてるんでちょっとっていう言葉は言わなくてもいいと思うんですよね。なるほどね。じゃあやっぱり理想的な言葉はそうですね、やっぱり今はちょっとお仕事の合間でちょっとバタついてるので、後でゆっくり、この言葉がいいですね。後でゆっくりいただいたものいただきますね、今日はどうもありがとうって、こんな感じでどうでしょうか。ちょっと
完璧な言葉ではないかもしれないけど難しいね、だけど人にそんな不快な気持ちを与える断り方ではないと思います。まあ食べるのか断るのかあなた次第ですけど、ゆきちゃん的にはもう少しじゃあのど飴に関して語ってください。美味しいでしょ。何個でも食べたいんですよ。これ 100g 入ってるそうです、人によると思いますが、ゆきちゃんは開けちゃうともう全部食べちゃうので、なので開けません。どうするんですかこの飴。これはお客様用です。差し上げるんですね。っていう人にどうぞって出すんですけど、ごめんなさい、自分はあんまり食べないです。サバちゃんもねダイエットおデブ時代にもう本当にね結構食べてました。でちょっと罠にはまっちゃってもう0カロリーって書いてたんで、あるね。でもねタプタプでございました。もう本当にだからね、だから結局は、近づかない方がいいんだなと思って、まあ私の場合はそんなにね人と関わるような今はちょっとお仕事してないので、いや仕事はちゃんとしてますけどそういうちょっとたくさん人に出るところではないんで、もうあえてお断りする必要はないんですが、ただ、そうですね、やっぱり先ほど言ったように勧められたら今はちょっとバタバタしてるんで、後でゆっくりいただきます、本当に今日はありがとうって断るようにしてますし、例えばちょっとこう焼肉とか、私はお肉食べないんですけど、まあ、別にビーガンでも何でもないんですよ。ただ娘ちゃんたちががっつり食べるんで、その時は別に人間関係関係ないんで、私は大丈夫ですからありがとうございますってこんな感じでもうそっけなく終わっちゃうんですけどでもなんていうのかな、難しい問題ではあるんだけど、私が一番、今これから後半部分諦めないことに入っていくんですけど、ブレてはいけないと思うんですよね。もう頑固ではない、もうブレない、諦めない、何がダイエットが、ある程度のこう外的っていうんですか、悪気なくても今やめてるのこうやって持ってこられる時とか飲み会とかでやっぱり誘われても断れない、そういう外的っていうのかな、だからこそそこはもう試されてると思ってぶれない、そしてやっぱりこう諦めない気持ちを持たないとダメだと思うんですよね。でどういう気持ちが大事かって言ったら、何があってももう戻りたくないっていうこの目標を立ててる以上、これはもう明確にちゃんと出しておく。そしてやっぱり少しでもやっぱり痩せてきたら自信につながるんで、そうなんです。さっき言ったああいうふうに後でゆっくりいただくねっていう言葉もちゃんと言えると思うんですよね。そしてやっぱりこうさっき言ったゆきちゃんのようにもう食べちゃいましょうって言った時、これもまた失敗から学ぶっていうこともつながるんですよね。諦めないためにも自分がこんなふうにしくじっちゃったからやっぱり勧められたら次は本当またゆっくりいただくねって切り返してみてもいいんじゃないですか。すぐに言えなくても後から失敗を気づいて言うっていうのもありだと思うんですよね。どうでしょう。そしてやはり肯定感を上げていかなきゃいけない、もうそろそろまた食欲が出てくるね季節に入ってきてるんで、美味しいものがいっぱいあるよ。今日は後半戻りつつ最後また前半に戻ります。何がって言ったら風邪ののど飴はどうなんでしょうか。やばいっす。気をつけてね。病院の先生から処方されるのど飴もやばいですか。病院の先生から処方されるこうなんかトローチとか。トローチは全然大丈夫ですよ。トローチは全然。じゃあちなみに喉痛くなったらのど飴ダメだったら何だったらいいんですか。しっかりうがい。うがいもいいと思うしね。それ本当にトローチぐらいしか思いつかんね。というかトローチすら思いつかんかったんですけどなんかこう薬用のど飴って言ってるじゃないですか。あれはどうなんでしょう。あれもね後ろ見れば分かると思うけど多分砂糖たっぷり入ってるでね。あれもダメこれもダメだと辛いんでね、喉の痛みをそれで抑えられるんだったら、そこは一旦もう切り離して、喉を改善できてからちょっとキャンディーをまたこう食べないモードに戻していくっていうのはどうでしょうか。それもいいし、例えばあれです、食事の後にだったらいいとかね。いいんですか。食事としてカウントした場合は大丈夫だそうです。難しいことは
下の概要欄と言いたいんですけど、もう直接こののど飴に関しては特にもうゆきちゃん相当ご自身が失敗の体感から学んでるのでLINE の方に直接ご相談いただけるとありがたいです。漢方で白龍散ってなりました。あったんですか？あるある、忘れてた。じゃあそれまた佐藤ちゃんの方に載せてもらいます。ディレクターの方に。白龍散っていうこうねスティック状のがあってね、喉のこの炎症を取るようなやつですね。それを使ってみてキャンディーを回避するっていうやり方もございます。まだまだ語りたいんですけれども、ご質問とかテーマをいただけたらありがたいです。ぜひ LINE にて質問の方を承ります。それでは皆様そろそろお別れする時間がやってまいりました。ご視聴どうもありがとうございました。失礼いたします。